オッケー行こう。そうそう、ナイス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 、完璧完璧。オッケー、ナイスナイスナイス、そうもナイス、いいよ。そう、いいよ、いいといいと。レッグした後のボールのコントロールね。そう、ナイス。そう、ナイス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 。よしよし、いいよ。オッケー、ナイス。そう、あれもうちょい意識して手ごといきな。手ごといった方が絶対コントロールできる。そうそうそう、そっちの方がいい。そっちの方がいい。ずっとルックアップはしてよ、ルックアップはしてよ。いいよ。そう、ナイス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 、完璧。オーケー、ナイス。そうもいいよ、随分良くなってきた。いいよ。そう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 、ナイス。いいよ、ぐしぐし、いいよ。そうそうそう、そっちの方がいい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 。キャッチした後腰より上でキャッチせんようにね。もう一回行きましょう。オーケー、ナイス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 。